なんで朝からラーメンなんだよ。今日は塩、昨日は味噌だってばよ。もっと違う味ねえのかよ。ダイナミックチリホット味とか。よし、食わせてやるってばさ。完成だ。はあ、騙されたと思ってお前も食えよ。本気で言ってんのかよ。お前らいつまでこの里にいるんだ。の監視方が里を案内してやるってばよ。やっぱ全然町の様子が違うな。お前の班の仲間を紹介してくれよ。3人一組なんだろ。もう一人は今里にいないんだよ。かは帰ってくる。つうか帰らせる。よし、次に行こうってばよ。ナルトの兄ちゃん、これはナルト兄ちゃんのライバル、ほかげになる男だぞ。これうわ、マジでこのアマンの兄ちゃんだったのかよ。勝負だ兄ちゃん、お色気の術。はっはーボン。これが本当のお色気の術だってばよ。このハマル魅力が足りないんだわ。まだまだ甘いわね。何の勝負だよ。お前よりは俺の方がお色気の術に関してセンスはあるってばさ。このバカ。やめろ、暴力女。さくらちゃん、母ちゃん。さくらちゃん、そのくらいで助かった。サンキューな、ひなた。なんか見てるのが恥ずかしくなるってばさ。この人がネジおじさん。似てる。五代目の特別指令のためにお前を探してたんだ。特別指令？あんたも来なさいよ。どうせ暇なんでしょ。ナルトくん、また後でね。俺もいつかほかげになって、そんであそこに顔を掘ってもらうんだってばよ。お前ならいつかなれるんじゃねえか。分かってんじゃねえか。ほかげは俺の夢なんだってばよ。はいはい。ここが五代目からの特別指令の集合場所で合ってるんだよな。俺が今回の特命のまとめ役をすることになった。似すぎだろ。しかないとしかまんのおっちゃん。みんなにはここの掃除をしてもらう。はあ、なんだよそれ。犬おばさんと長寿おじさんも全然イメージ変わってねえ。うん、ナルト君に少し似てるよね。じゃあね。ああ、なんだかあの人緊張しなくて。影分身出せんのかよ。じゃあやるってばよ。さすが未来のおかげだな。石鹸ガスーガー。ふゆかけてんじゃねえよ。めんどくせえことしてんじゃねえの。お前ら、またお前か、のぞき小僧。のぞき？だからそれはエロ仙人のせいだっての。お前はどこで体術を習った。え、いい加減な先生だな、そいつは。あんたのことだけどな。になったらナルトなんてすぐ超えちゃうかもね。ああ、最近一人里を抜けちまったばっかだしよ。抜け人ってまさか。悪いけど今の話は忘れてくれ。特に周辺に裏敷の気配は感じられなかった。この時代のサスケさんってどうしてるんだ。なぜ。砂出のばあちゃんが言ってた里抜けした下人ってサスケさんなんだろ。でもせめて今のサスケさんからみんなに何か言ってやることはできねえのか。それ以外のことで過去に干渉することはできない。おっちゃん、どこ行ってたんだよ。ずっと里にいたが。やれやれ、予定が狂ってしまいましたよ。会いたかったですよ、渦巻ナルトさん。
チャクラが抜き取れない。封印術か。こうなればやり方を変えましょうか。取材に思いのほか時間を食ってしまったの。あれはここにいては邪魔が増える一方ですね。ナルト、やつの名は浦敷。キュービのチャクラを狙っている。ふん。ではなぜやつはキュービのチャクラを狙う？美獣のチャクラを狙う犯罪者集団のことは知っているな。その集団と何らかの関係があるものと国では睨んでいる。俺たちは浦敷の狙いである渦巻ナルトを守るために来た。とにかくナルトを助ければならん。でもどうやって？あなたの中の狐を頂戴します。それじゃあその間にチャクラが抜かれちまうかもしれねえ。ナルトには封印術が施されてある。しかも奴がもし無理やり封印をこじ開けようとすればまずいことになる。となれば皆が危機に陥るだけではなくナルトも死ぬ。父ちゃん、直にあなたの中に潜るしかなさそうですね。この野郎。キュービのチャクラが漏れている。一度に全部は抜き取れないようですが。おや、もう来てしまいましたか。やっとチャクラを抜き取る方法が分かったんですから。やはり封印術の類で防げるようじゃの。気をつけるんだ。でも早くなんとかしねえと。おい、よかった、気がついたか。危なかったの。そんなことないってばさ。ちゃんと声をかければ。大丈夫だってばさ。さあ、俺は一度体勢を立て直すことにしますか。何なんだあれは。あれじゃまるでポケモノじゃねえか。